この間のワンマンのね、はい、を見て、はい、あのすぐに先生に感想のメールをお送りしたんですけどどうだったどうだった喋りも含めて、はい、もう全部がラブさんにしかできひんことをやってて本当なんかねライブをしてるというかそこにいてラブさんがいますっていうことがなんかライブになってる気がしたんですね。以前のライブはやっぱりちょっとなんかライブしてますっていうなんか、はい、気負いじゃないですけど、はい、そういうものをなんとなく感じたんですけど今から考えればねこの間の WWW のワンマンはなんかもう自由だったというかこうやって喋りながらこういう感じで喋りながらじゃあ歌うねみたいな感じでやってるようなその自然というかでしかもその今まで想像するにですけど、まあ、このさっきこの1年ぐらいの話を聞いてきましたけどその1年のいろんな人の出会いとかなんかいろいろ感じたものとかを全部なんかその音楽を自分の肥やしにして音楽にしてるなっていう感じをすごく受けてあもうこの人かなこの人にかなわへんわってこんな思ったこんなん真似しようと思ってできんだってこの人がいないとできひんライブやってるもんみたいなねでもそれはシンガーソングライターみたいなことからするとめっちゃ嬉しいですけどね私好きなシンガーソングライターみんなそういう人たちばっかりはいはいはいすげえ嬉しいです自由でしたよなんか大阪のおばちゃんが自由に歌ってるわっていう感じでもあの日の MC は得点高くないんだよな自分の中ではそうなんやあんまりに考えなさすぎたんだよなそれはそれでダメなんですそれはそれでダメらしいですでもなんかそのなんかステージ度胸みたいなものは、うん、ちょっと半端なくうんそれはね本当にどこでも歌いますよ呼んでくれたらねうんでも本当これはドリカムとかいろんな先輩方に感謝しますけどアリーナで歌える機会ってなかなか普通ないので、はい、そういう機会を私は幸運にもねこの何年かで経験させてもらうことができた、うん、でトラックの上でも歌えるしセッティングそういえばスピーカーとかアンプってあるんでしたっけみたいな話別に当日でも構わないしあら、まあ、前日ぐらいは嬉しいけど行ってないんやったら別に、うん、じゃあ生声しようかみたいな、はいそれはね、多分今までやってきたライブの経験値で、福岡のマリンメッセってアリーナでアカペラで1曲歌ったこともあるし、ビッグキャットのあのライブハウスでマイク一切通さずに山声で2時間ライブをやったこととか、どれだけありがたいか、モニターとかマイクとかがあるっていうことが、そこが当たり前のラインじゃなくなったのかもしれないけど。どこでも行きますよっていうニューヨークのなんかよう知らんおっちゃんらが酔っ払ってるバーでも歌えるしでもそれはね確かにねすごくやよかったなそれができるようになるまではやっぱ10年かかったなと思います。はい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 そういうじゃあちょっと自分のライブの心境みたいなものが変わってきたっていう実覚はあるんですか？ありますだからといってこうじゃあラフにやればいいってことじゃないのでないでしょうね、うんすごくこれだけの当たり前じゃないっていうところに立ちながらものができるってことはどれだけのことがこう考えて作れるかって言ったらものすごい今までよりもはるかにいいものが作れるはずなので、うん、そこはレベル上げたいですけどなるほどでもねそういう風なライブをしてはるってすごいなって思ったんですけどじゃあ逆にねその今のライブをもっと良くしようと思ったら単純に歌うまくないといけないとかギターうまく弾けないといけないだけじゃないと思うんですよ、うん、要はちゃんといろんなものを感じて、うんまあ、言ってみたら一生懸命ちゃんと生きなくちゃいいライブできない、うん、になってると思うんですよなってる多分そういうライブじゃないと多分私のことをあの見に来てくれるような人たちは多分納得せえよとなんか最近ラブしょうなったなみたいなのは許してくれへんというか、はいはいはい、なんかいつも元気やなっていうことの方で、あ、元気やねんけど、から元気じゃなくて、なんかいろいろやっぱやってきてんなみたいなところの方が私を見に来る理由になってるんちゃうかなと思ったりしますけどね。だって別にみんなほんま一言目に可愛いから見に来てるって人多分いてないですもん、ほとんど。うん、申し訳ないですけど、いないです、ね、女の子のアーティストはね、みんな可愛いから見に来るってすごい大事な要素、本当はね。はい。喋らへんかったら可愛いんですよ、ね
でもそのこの間のワンマン見て思ったのは、はい、わこれやったら同じセットリストでもまた見に行きたいっていう。マジで？そう、そういう感じがね。もう一回やる？同じセットで。そらあかんでしょ。今もう一回見るの見たいって言った。いやいや、でもあこれやったらその絶対に毎回同じセットリストやったとしても違うライブをしはるっていうね。そういうことか。うん。人を見に来てる感じ、歌を聴きに来てるんじゃなくて人を見に来てるという感じがすごいあったなと思って。だとしたら嬉しいです ね。言っていいかどうかわからないけど、昔武道館のクルリン聴いた時に、はい、ロックンロールって曲がたくさんあった時に見に行ってて、今までライブで流したことない涙が出て、なんかこう例えば浸る曲とか悲しいとかやるせないとか失恋とかそういう風に泣ける涙とは違って、なんかもうむしゃぶるいのような、うんうんうん、あ、これから私どこまでできるかなって考えた時のブルブル、ああいう涙が出て、すごく奮起、洗い流されて奮起して、ちょっとだけこう脱皮したような気分になるっていう、その涙が流れたんですね。あ、私の目標はお客さんがそういう風に泣いてくれるぐらいの歌を歌えるようなライブにしたいと思うんだけど、喋るといつもその涙の涙腺が止まるらしいから。あー、なるほどね。それはそれでいいんですけどね、笑ってくれてるっていうのは、はい、その感覚に近い何かになってもらえるようなことができたらめっちゃ嬉しいです。あー、コールドプレイもそうだったんです。はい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 、何か分からないけどすごくいい方向に来てくれてる人の心動かしてるというか、なんかその人自体が革命家になっていけそうな感じ。はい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 、はい、で、あれですよね、要はこのアルバム出る前に、はい、6作連続、ミュージックビデオシングルっていう、またあの自分の罰ゲームみたいな体張りシリーズね、はいはい、ああいう発表をしようと思ったのかな。あれは、まあ、今このカメラを右左に振ってる人なんですけど、はい、加賀美監督というあのとても心を許せる出会い方がすごく良かったので、あんまり構えずにいつものままの感じを撮ってくれる加賀美監督と出会いがあって、はいはいはい、ロンドンに私が遊びに行った時も「じゃあ行こっか」っつって来てくれて撮ってくれるっていう、なんかいっぱいいろんなの面白いことやってみたいねって話してて。でもミュージックビデオって普通レーベルがお金を出して作って、うん、商品ではないのでプロモーションとしてただで見てる。そうですね、 YouTube でね、みんな当たり前庶民のが増えて、だから賭けやな、買ってくれるかな、うんうんうん、でも CD のシングルとかじゃなくて映像でシングルっていうのを別にやったところでものすごく誰かが傷つくってことないんじゃないかな、ただ私と加賀美監督が非常に大変なだけっていう、うん、なるほどね。うん、でもそれがもし面白いことができたらやってみる価値はあるのかなと思って加賀美監督がいてくれたからです。はいはいはい、だってそんなんやってくれる人いたやろ。普通はいないでしょうね。うん、1作言ったらまだ分かりますけどね、6作ですもんね。ですもん、しかもロンドンとか行ってますもんね。してこれやりたい、じゃあここ無理みたいな、じゃあ代わりにとか、あ空撮やりたい、普通無理やんな、無理やんな、あ、ヘリコプターあるんじゃんって調べてみようみたいな、その発想のまんま楽しんで、なるほどなるほど、イメージをそのまんまどう具現化するかという、めっちゃ楽しかった、超楽しかった。今までの自分のキャリア振り返ってみたらすごい環境って毎回いろいろ変わってきてたりするんですけど、周りのスタッフだったりとかレーベルがどうとかっていうことを理由に自分のやりたいことができないアーティストっていうのは多分自分の責任やなと思って。なるほど、も私もそうやった時期もありますし、はいはいはい、やったらええねんと。なるほど、なんか感化できるし、どうしても無理やったらほんまに一人になってみたいなことを、こんだけ作れる環境を必死で作るために人に愛情を配るとか、うん、なんかそういうことを見つけていくっていう方法あんねんねと思って、それが今ですけど。なるほど、はい、で、なんでロンドン行ったの？行きたくて。え？超行きたくて。超行きたくて。超行きたくて。え、行ったことはなかった？なかったです。私1歳の時にロンドンに住んでて。おろ。家族がね、はい。みんな覚えてるんですけど、私だけ覚えてない。あ、それ1歳だったら覚えてないでしょ。ね。で、と思ってて、たまたまいい友達がやってるバンドのベースの方でロンドン在住の方。はい。
出会ったんですよ、日本で。うん、マジロンドン住んでるんですか話に、はい、泊まっていいですかって言ったら、いいよって言ってくれえ、その場で初めて会ったんですね、その人。ね、ライブ1回、2回見てるから、会うの2回目ぐらいか。知り合いでしょ、要するに。はい、友達とかじゃないですよね。はい、うん、でもずっと活躍されてるロンドン在住の50代。あら。そう、原田熊さんっていうベーシストの方で、日本でもずっとポップスを築き上げられた大御所の方でいらっしゃるんですよ。とても素敵な方。はい、その人に、泊まっていいですかっつって。泊まっていいですかっつって。で、泊まるところを決定したと。決定して。行ったら行ったで、なんでラブちゃんは俺に来たんだろうねとか言われて。ですよねーとか言いながら。そら言うわ。何日間行ってたんですか？1週間。うわ、なるほど。ホームステイですよ。朝の4時ぐらいからセッション始めたりとか。クマおじさんとしては。昼間は PV 撮ったりとか？一人で庭で PV。チェルノブイリのやつは自分で一人で庭で撮りましたね。うんうん、クマさん仕事行ってたから。うん、で朝起きてご飯2人で食べてから、じゃあね、お出かけしてくるって言って出かけたりとかして、いや、観光してたの？あのね、住んでた感じ。実はね、観光一個もしなかったんだよね。近所出かけたりとか、バス、ロンドンバス乗って行きたいとこ行ってみたりはしたけど、好きなんですよ、乗れなかったわけのわからないサブウェイが乗れるようになるとか。ほうほう。その町に住んでみたい。裏路地で楽しいんです。あ、楽しいんです。バッキンガム宮殿、別に興味がないです。あ、興味ない。はい。別になんかその例えば音楽の有名なアビロードとか行ってないです。あ、行ってない、行ってないなんかあの噂ではロンドンのその1週間ってあの人生で一番モテたっていう。あー、モテましたね。一番は大げさですけど、この6年半分ぐらいは1週間でモテたんじゃないですか。6年半、なんでそんな具体的な数字を出してしまったんだろうめっちゃ具体的じゃないですか、それって青ですやん、ちょっと青ですしかも6年半ですぐ出るってことは自分でちゃんと数えてるってことやでもやっぱ良かった。なんかやっぱ自分に飽きてたんだよなっていうのはすごくロンドンにいて分かりました。自分に飽きてた。自分に飽きてた。あ、飽きてた。うん、そう、だから真面目でいろんなことを要求されたことにしっかり応えるようにしていて、で自分のやりたいこともきっちりできるとか、そういう自分に飽きてた。あ、そうなんや。もうちょっとワクワクしてみようかなとか。だから音楽始めた時の衝動にちょっと今似てるんですけど、私中3高1の時にアラニス・モリセットのライブを見て、当時は私は末っ子の3姉妹に一番下で、容量がいいから親の顔色を壊さないようにっていうか、3人にうまいこといい子にしてたんですけど、外では適当に遊ぶこともできるし、夜遊びもしてるけどバレへんみたいなタイプだったから、アラニス見た時に、あの人もちょっとエキセントリックでしょ、ってバンドの周りを走ってたんですよ。普通ボーカリストドラムの後ろ走らないから。そうですね、前走ったりするけど。そうですね面白いと思って、はい、私ももうなんかええかなっていう、その人の顔色を伺うなんてなんてバカバカしいんだろうと思ったんですよ。ドラムの後ろを走っていい場所ないみたいな、あの感覚に近いっすよ。あ、そういう感覚になれたんですね。うん、久しぶりにね。ああ、何でもええねんなというか、はいはいはい、だからどこでも歌えるっていうこともそうだし、うん、音楽はこうあるべきとかもないし、何でもいいんやでっていう、ただそこに一生懸命ね、なんかできたりワクワクしたりするもので、予想がつかないものとか予想を超えるものみたいなのができたときに、多分私も感動すんねやんなみたいな、はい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 、気になってますね。なるほど。